なんで止めるんだよ俺が殺してやるこれがギースタワーだなんてギースに伝えろ極限流の KOF 出場を止められると思うなとな俺とやる気ならリングで勝負だお前があの噂の天才格闘家サカ強化ド崎道場にはもう手を出す 伝説によると今から1800年前人類滅亡を目論み全てを無に帰そうとした魔人オロチとその手先八血衆三種の神器と呼ばれる草薙八坂に八田の一族によって封印された三種の神器は三族の末裔に分けられ今も守られている あんなんじゃ物足りねえよあとでもう一回勝負なところでお前の技は貢献なのになんで無敵の竜なのああそれはだな <laughs> おいロバート亮ゆりちゃんがななんだ早く言えゆりちゃんが家出したんやなんだと お父さん、聞いてお兄ちゃんが KOF に出ちゃダメだってこうなったら自分でなんとかする世界は広いって言うから見ててよね行ってきまーすピーこのバカ娘が男みたいに喧嘩ばっかりして嫁に行けなくなったらどうするんだ、うん、ちょっと<お> <laughs> 何すんちょっと どこどっかで見たような気がするんだけどさどこでいつだああ、それ昼間に空港でお前とぶつかった子じゃないかああ、そうそうでも今頃とっくに飛行機乗ってるよここ,ここ行きの I don't know ベニマル御曹司なんだから一人一人探すくらい簡単だろう。まあねまったく <laughs> やり一つできないのかあもしもしレイチェル俺、ちょっと頼みたいことがあるんだけどあ <laughs> まあとにかく中へどうぞぜひご馳走させてくれさあどうぞなあほら坂崎さんサウスタウンに赤いキャップで赤いジャケットを着た格闘家っているかなさあ知らないけどどうしていや別に聞いてみただけ 隣<え>いいかしらうん <laughs> どうぞはいアンジェリナよテリーだあ、ああ私にも一杯奢おごってくれるああもちろん喜んで彼女に何かああ俺の顔に何かついてるかな どこかで会った気がするの人つ違いじゃないかな今日サウスタウンに着いたばかりだ、うんうんうん、でもこの店悪くないねなかなかいい雰囲気だと思うよでしょ 義理の父の父ギースの店だものギース本当に大物じゃないか。彼もよくここに顔出したりするの。いいえ、忙しいから。あんまり来ることないわね。私より父に興味がありそうね。ごめん、深い意味はないんだ。生きのみするから許して。 飲むだけじゃダメよ可愛い帽子かぶってるのねそれちょうだい気に入ったんなら新しいの買ってプレゼントするよいいわ約束よんああ,あ,あ

ついいいてこおサイモン <laughs> アンジェリーナさん <laughs> ユリのことはくれぐれもよろしくな大会で会えるのを楽しみにしてる坂崎オもあの赤いジャケットの男を知らないと言ってたな復讐のことは。うん 慎重に進めないとな我慢だともう10年も我慢したよ兄さんは強くなればなるほど臆病になってきた今すぐギースタワーに乗り込もうぜ奴、うん、はサウスタウンの有力者で腕の立つボディーガードも大勢ついてる捕まえろエ <laughs> リ3人の中に入れてやる